いいよ。鬼育つんだから。反転もそういうことになるでしょ。だってクッカーから飛び出てさ、分けたじゃん。いらないけどぶら下げているか。最近恒例になりつつある粒貝。なんか粒ちょっと苦手なんだよな。貝大好きなのに。ホタテとかはいけるの？ホタテ全然食う。ホッキ貝とか。ホッキも食う。だって自分で剥いて食うから。デカめの。割ってないやつ。もらってきたカシかなんかっていうやつ。持ちやすいから。これ。選ばれたなそれ。うん、うまっ。いいですね。怖いわ。コンコンから始まらないから。そうそうそう、だから怖いのよ、大体。うん。ちょっと間違ったらもう指落としそうな感じの。大丈夫です。これ割れるかな。ナタ欲しいな、ナタ。あ、いい匂い。昨日。そっちかい。うん。あれどうぞ。ビシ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 。いつの間にか終わってるじゃん。そうね。気にしなかった。硬い。そば食わなきゃまずいねあれね。うん。そば食いたいんだ。
でん汁に突っ込む。おでんつゆ醤油足もうちょっとおでんとかんでる。してそうすると。焚き火するんだったらあれかんだし、ゴーグル。ゴーグル持ってきたよ。こっちから使った方がいい？どっちでもいいよ。こっちはゴーゴーに使っていく。オリーブよいしょ。専用でな、焚き火ったりオリーブ焚き火なイメージ。あ、すぐ燃えそう。乾かさない。ゴーグルしてる。スキーのゴーグルにしたらこういう。あ、確かに。あ、てかバイクのゴーグルでおったんじゃん。ああ、オフィシャルのね。むしろヘルメットかぶってこうやって。ヘルメットの匂い洗うの大変だな。なんか洗っても中のスポンジに染み付きそう。もう洗えないところもちゃんと洗えないもんね、だってね。周りのスポンジはね洗えるけど、中のスポンジは結構際どいねこれ。なんか変態になってきました。でこれから行くんですよね。バタフライでね。バタフライで。最高なイカだ。あ、入れすぎた。フライはいなくない？フライはいなくない？今出てくると出たんだけど。もったいないな。なんかいいね。これなんか髪切るやつ。自分の硬い。最近そうですね。髪切る。集めていっぱいくっつけようかな。どういうのをさせて組んでたの？新しい組まれ方とかで初めての。わあ、親子丼じゃなかった。めっちゃいい。コンビニのチキンとじだよね。もうスーパー行く時間ないからいいやって。全部コンビニ。玉ねぎ以外はコンビニ。玉ねぎも持ってきてる。切って持ってきてる。言うて。めっちゃいい。なるほど。これいいな。一人だからできるからね。私は食事レパートリーに入れよう。グリドルパンで作ろう。わざわざ。大きく。チキン4つ。どうせ食べる人いるから。どうせいっぱい食べる人いるから。キッチンペーパーでよく水気を取りますをエアー化した感じ。エアードライして。食べる。塩まだかけてない。よそ見するとすぐ茶色い。火から下ろしてても揚げれてるもん。
気持ち的にね、爽快感があっていいわけよ。あ、綺麗になったかなみたいなさ、勝手に。あ、こりゃいいわがだんだん広がって、こう隙間ができていいわ。